11世紀、常しえの夜で世界を包んだ妖魔の王、夜の君を一人の少女が倒したという。だが、その散り際に夜の君はその汚れた血をまき散らし、世界に禍根を残した。ブルーブラッド。その血を浴びた者は姿と性質を変え、邪妖と呼ばれる人にあだなす存在となった。以降、邪妖は夜になると街に現れ、人々を襲うようになり、人間の世界から夜を奪った。そうして世界は光さす昼は人が活動し、闇に染まる夜は邪妖がうごめく眠ることのない夜のない国となった。それから800年、聖戦の舞台となった北海に浮かぶ地図にない島、ルースワール。今この島で夜との宿命を背負う二人の少女が運命の再会を果たそうとしていた。これが夜のない国に生き、愛する者のために戦った二人の少女の物語。ここが指定された島か。くそ、教皇長命、こんな地図にもない島にあんなボロ船で向かわせやがって。おかげでひどい船酔いが。教皇長の騎士の方ですか？まあ、君が今回の司祭って、リュリーテス？アーナス、今回の邪妖討伐任務のパートナーってあなただったのね。おう、私も驚いたよ。まさかまた君と一緒に任務ができるとはね。邪妖と戦うエージェント、アーナス様をケアしに参りました。よろしくお願いしますね、騎士様。こちらこそよろしく頼むよ、司祭さん。それにしても久しぶりだな。最後に会ったのはドイツで大物を飼った時だから、何年ぶりだ？そうね、2年ぶりくらいかしら。もうそんなに経ったのか。リュリーティスはそれまで何してたんだ？そうね、お仕事をしたり旅行をしたり、とにかくいろんなところに行ったわね。
イギリス、フランス、ポルトガル、ヨーロッパはほとんど回っちゃったんじゃないかしら。そうなんだ。思い返してみると、私は仕事ばっかりの2年だったな。へえ、アーナスはどこでお仕事をしていたの？アメリカ。アメリカ？それはまた遠くに行っていたのね。任務はそれほどでもなかったんだけど、現地まで行くのが大変だったな。今にも沈みそうな小舟に乗って波に揺られていったんだ。何度死ぬかと思ったことか。ああ、アーナスって船が苦手だものね。うん、なんで船になんて乗りたがるのかわからないよ。向こう岸に渡りたいなら橋を架ければいいし、魚を釣りたいならそこらの川でこと足りる。人間は地に足つけて生きるのが一番なんだよ。わざわざ水の上に行く必要なんてこれっぽっちもないじゃないか。アーナス、分かったから落ち着いて。ごめん。ううん。アーナスが昔から変わってなくて安心したわ。でもこの島にも船で来たんでしょ？大丈夫だったの？実はあんまり大丈夫じゃない。さっきから船酔いで頭がグラグラしてるんだ。あら、大変。じゃあ早くホテルに行きましょう。ホテル？ええ、教皇庁の協力者が待っているの。さっき見てきたけど、広くていいホテルだったわよ。さすが教皇庁、気前だけはいいな。まあいいや、ホテルに向かうとするか。そうね、行きましょう、アーナス。どうしたんだよ、リリーティス。急に笑ったりして。アーナスと一緒にいるんだなって思ったら、つい嬉しくなっちゃって。なんだよ、それ。私たち、学生の時はずっと一緒にいたじゃない？寄宿舎で一緒に起きて、遊んで、お話しして。なのに、卒業したらめったに会えなくなっちゃって、私とっても寂しかったのよ。リュリーテス。だからね、アーナス、今回はまたあなたと一緒にいられてとっても嬉しいの。そっか。ねえ、リュリーテス、この島あまり大きくなさそうだけど、景色は綺麗だと思わない？この任務が終わったら一緒に見て回ろうよ。いろんな話をしながらさ。アーナス、絶対よ、約束だからね。うん、約束。そうと決まれば、こんな任務さっさと終わらせちゃおう。ロシエクロックが反応しているということは。ええ、邪妖たちが潜んでいる証拠だわ。気をつけてね、アーナス。ああ。エルマ！なんだ。ジャンコーリー、エルイエル。セルバンが呼び出す前に勝手に出てくるなよ。
お前たちはセルファ、私のしもべなんだからちゃんと言うことを聞け。ケルフェンライエイゼン。はいはい、頼りにしてますよ。ディアルフィエリア。
出して。分かった。青き血をたたえる古き気候よ、移ろう時のごとく、流れる水のごとく、忌むべき血をあるべき地へと送り出せ。これでもう大丈夫。ロジエクロックに溜まった青い血を浄化したわ。これでしばらく青き血に蝕まれずに済むはずよ。ありがとう、助かったよ。ところで、そいつは何？この猫ちゃん、アーナスの戦いを見ている間にお友達になったの。なんてのんきな。どうしたのかにゃ、お腹空いたのかにゃ。ルレイです。早くお家に帰ってご飯をもらいましょうね。どうしたの、アーナス。私の顔に何かついてる？なんでもない。ひとまず先に進もう。ええ。まだ夜が潜んでいるみたい。気を抜かずに行きましょう。ああ。闇が黒鳥が溢れ出して、なんて数だ。アーネス、あれを。あれが赤い月。そんな、まさかあれはミラだ。知っているの、グリーディス。あれはもう一つの月、ミラだ。すべて満ちると世界が常しえの夜に包まれるという夜の月。つまりあれが見えるということは、また世界が常しえの夜に包まれようとしてる。
ユリーティス。どけ、リュリーティスを助けるんだ。あれが教皇庁のホテルか。仕方ない、あまり頼りたくはないが、そんなことは言ってられない。一度教皇庁の協力者と合流するか。
はい、ホテルエンデでございます。いえ、まだ見つかっておらず。はい、はい、アーナス様でございますか。はい、ご到着でございます。はい、はい、かしこまりました。では。あんたは。ホテルエンデの支配人でございます。あんた、支配人ってことは教皇庁の協力者か。私は騎士のアーナス。大変なことになった。リュリティスが、司祭がさらわれた。早く助けに行かないと。どこか心当たりはないか。教皇庁の協力者ならこの辺りの地理に詳しいだろう。あのお方の声をお伝えします。捜索範囲は旧伯爵邸庭園、現在はローズガーデンとなっている。以上でございます。教皇庁め、もうそんなことまで分かってるの。ありがとう。それじゃあ助けに行ってくるよ。くれぐれも万全の準備を整えて出撃なさってください。言っていただければ戦いに役立つ品をいくつかご案内できます。そうか、じゃあお願いするよ。
お嬢様、何かご入り用のものはございますか？お気をつけて、お嬢様。浄化開始。ここか。お前、リュリーティスの。お前もリュリーティスが心配なのか。わかった。一緒にリュリーティスを助けに行くか。
見切った。我が剣族これ、よりしろじゃないか。久しぶりに見つけたな。よりしろは妖魔の写し身。アクチュアライズすれば、新しい妖魔を仲間にすることができる。久しぶりにやってみるかな。わあ。なんだよ。分かったよ。じゃあ後にしよう。ん？お前も何か見つけたのか。ちょっと見せてみろ。これは指輪か。歪んでる。誰かの落とし物かな。
る。ああ、飲み込むんじゃない。何の指輪か知らないけど飲んじゃダメだろう。どうすんだよもう。
扉があるんだ。はい、もしもし。ホテルエンデの支配人でございます。アーナス様でいらっしゃいますね。支配人？どうしたの？胸騒ぎがしまして、一旦ホテルにお戻りになられた方がよろしいかと。戻るタイミングは自分で決める。それよりこの電話は何？なんでこんな場所にあるんだよ。隣には変な扉もあるし、支配に何か知ってるんじゃないの？ああ、すみません、ちょっと電話が遠く。わざとだろ、今の絶対わざとだろ。次から次へと。 We love ruby days, fan princess, and fun! な、こら、勝手に行くな。ここ、ホテルか。お帰りなさいませ、お嬢様。ただいま。戻るつもりはなかったんだけどね。それより、このエレベーターって一体何なの？あんな場所とつながってるなんてどう考えてもおかしいだろう。こちらの建物は元は猿妖魔の君の隠れ家だったという噂です。何が起きても不思議ではありません。妖魔の、そうだったのか。お嬢様ならそのエレベーターで望む時に望む場所へ行けるかもしれません。もちろん何か条件はあるでしょうけれど。望む時に望む場所へね。そうだった。せっかくホテルに戻ってきたんだし、アクチュアライズしてから行こうか。
この依代でいいの？アクチュアライズ完了。この名前に決めた。これからよろしくね。これからよろしく頼むよ。何？疲れたから無に返されたいって？ならいいけど。お嬢様、何かご入り用のものはご…お気をつけて。
浄化開始。浄化開始。狩りの時間だ。一緒においで。Yeah!
切り立つ
浄化開始。一緒に行こう、一緒に行こう。我が剣だ。はっ、せい、はっ、うぅぅぅ。油断した。ふっ、せい、はっ、落ちろ。ふっ、せい、はっ、落ちろ。ふっ、せい、はっ、飛ぶ。
すべての邪妖は私が滅ぼす。違うピエリア、チアルピエリア、一緒に行こう。おいで。油断して
もう奥地だ。俺は瑠璃です。もちろん、リュリーテスを返してもらう。どこだ、ここ。誰だ。我こそは夜の君。暗き夜とあまねく妖魔を滑る者。あんたが、あの、冗談だろ。夜の君は大昔に聖女が倒したはずだ。冗談かどうか試してみるか。さあ、その剣を取れ。蛇妖狩りをなりわいとするお前の力、我に見せてみよう。その紫の血、そうか、お前はすでに我の血に触れたのだな。人の赤と妖魔の青の混ざり物、お前は半妖か。だから半妖だろうが何だろうが、私は私だ。
ほど口だけではないよ。よかろう。我が相手だ。あの時を思い出す。聖女もこうして我を止めたのだ。我が血は雨となり地に降り注ぎ、あまたの邪妖とお前のような半妖を生んだ。体が覚えておくがいい、半妖の少女よ。この世のいずこも夜の訪れを拒むことはできない。この世の誰も眠りを免れることはできない。たとえいつになろうとも、どのような姿になろうとも、よくは分からないけど、お前を倒すのは十分そうだ。行くぞ。気がついた。
の。死ぬかと思った。アーネス、大丈夫？大丈夫だよ。リュリーティスこそ無事でよかった。もう夜も深まってきたし、急いでホテルに戻ろう。さっき一度行ったんだけど、スイートルームだったんだ。きっとゆっくり休めるよ。またか。何かしら。私が出てみるわ。お願い。多分ホテルの支配人からだ。この時私はまだ知らなかった。この時私が出ていればとずっと後悔し続けることになること。この時がリュリーティスを止める最後のチャンスだったということ。リュリーティス、大丈夫？何のこと？あの電話の後から明らかに様子がおかしい。一体何を言われたんだ？何でもないわ。何もないわけないだろ。一体何が？本当に何もないの！放っておいて！大事な友達が苦しそうにしてるのに放ってなんか置けないよ。アーナス、わかったわ。アーナスは聖女って知ってる？うん。その昔その身を捧げて夜の君を倒した人だよね。ええ。そしてそれ以後10年おきに常しえの夜を封印し続けるために、その末裔司祭の中から聖女が選ばれてるの。リュリーティス、まさか。ええ、私選ばれちゃったみたい。そんな、なんで？私の力は初代聖女に匹敵するかもしれないんですって。もしかしたら夜を永久に封じることができるかもしれないそうよ。そんな、君が。教皇庁からは明日中に引き受けるかどうか連絡するように言われているわ。だったらすぐに断るんだ。あいつらに従ったら何をやらされるか分かったもんじゃない。 いえ、私引き受けるわ。リュリュ、なんで？私この世界を守りたいの。そのための力になれるのなら、それなら。ごめんなさい、アーネス。
これからは本格的に守ってもらう必要があるみたい。その時が来るまでよろしくね。リュウリュウ、詳しくはまた追って連絡が入ると思うわ。さ、もうすぐ夜が明けるわ。その前に浄化しちゃいましょう。リュウリーティス、聖女になる。世界を救うために。だけど私は世界とリュウリーティス、どっちを選べばいいんだ。親愛なる我がシスターへ、新たな指令をお前に伝える。聖なる地、青き祭壇を探し出し、聖女リュリーティスを生贄として捧げよ。念のため忠告しておくが、聖女を救おうなどとは決して思うな。今もなお夜の君の封印は解けつつある。その証拠に、ほどなくお前の頭上にあるもう一つの月、ミラダが満ちるだろう。ミラダが満月を迎える時、それは世界が常しえの夜に包まれる時だ。そうなれば人々は二度と目覚めぬだろう。世界を救うためには、青き祭壇に聖女を生贄として捧げ、夜を再び封じるほかにない。世界と一人の少女の命、いくらお前でもどちらが大事かはわかるだろう。お前が賢い決断をすることを祈っているぞ。妹思いのブラザーより。聖女様に働いていただくのは気が引けるのですが、どうしてもと頼まれまして。だっていつ聖女のお仕事が来るかわからないんですもの。ぼーっと待ってるのもつまらないじゃない。
お嬢様に、去るお方からでございます。活動資金として必要な額を書き込むようにと。そういうのは受け取らない主義。あら、もったいない。リュリーティスだって働くんだろ。それはそうだけど、もらえるものは別腹じゃない。いや、生活費は自分で稼ぐ。もう強情なんだから。でもそれなら支配人さんに相談してみたら。私がホテルで働かせてもらえたみたいに、何かお仕事があるかもしれないわ。確かに。支配に何かない？それでしたら。分かった、頑張らせてもらうよ。どちらになさいますか？お呼びでございますか、アーナスお嬢様。それでは、良い夜は。どちらに、お嬢様。お気をつけ。浄化開始。一緒に行こう、一緒に行こう。我が剣だ。ハッペンタイ、落ちろ。フッペンタイ、飛べ。フッペンタイ。切り裂く。フッペンタイ、落ちろ。
く全体落ちろ。生きた。はっ、全員さん落ちろ。一戦。はっ、全員さん落ちろ。ふっ、ふっ、全員切り裂く。落ちろ。
お嬢様、お帰りなさいませ。今宵の狩りはいかがでした？いつもの調子さ。勝っても勝ってもキリがないね。狩りにもだいぶ慣れたご様子ですね。よろしければ少々私にお付き合いいただけませんか？いいよ。ではこちらへ。地下に降りるの初めてだな。ワイナリーでもあるのかな？宝物庫？それとも秘密の抜け道？着いてからのお楽しみでございます。おっと、結構降りてるよね、これ。50階を過ぎたようですね。いつもここらで揺れるんですよ。50階？今50回って言った？当ホテルは普通のホテルではございません。それゆえ聖女様やエージェントの受け入れ先に指定されているのです。そうだった、教皇庁の指定ホテルだものね。何があってもおかしくないや。さ、どうぞ。これはホテルエンデ地下99階イニシエの闘技場にございます。代々のエージェントが魅了し従えてきたセルバンたちが登録されています。中にはもう主が戻らぬセルバンもいるのですが、人間の寿命がわからないのでしょう。ここで帰りを待ち続けている者もいます。お嬢様に時々相手をしていただければ、この者たちの寂しさも紛れることでしょう。私の他にもセルバンを従えていた先輩エージェントがいたんだね。わかったよ、時々様子を見に来る。ありがとうございます。
闘技場へようこそ、アーナスお嬢様。それではお嬢様、ご武運を。来なさい、行け。我が剣族、我が剣族、はっ、せい、はっ、おつよ。はっ、せい、すがる。はっ、せい、はっ、飛ぶ。闘技場へようこそ、アーナスお嬢様。それではお嬢様、ご武運を。来なさい、来て、来い。闘技場。それではお嬢様。
攻撃。それではお嬢様、ご分運を。セルバン、行け行け。はーい、フッテンタン、落ちろ。フッテンタン、飛べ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 。デモンフォーム、ケチラ。それではお嬢様。さあ、セルバン、我が剣族。はーい、発展。闘技場へようこそ、アーナスお嬢様。それでは来なさい。フッ、行け。すべての邪妖は私が滅ぼす。ハッテンタン、切り裂く。フッテン、切り裂く。フッテンタン、見切った。フッ、見切った。それでも、はあ、来て、さあ来て、
それでも。ヘッセイタ落ちろ。ハッ。すべての邪魔は私が滅ぼす。ハッセイ貫く。ヘッセイタ落ちろ。ヘッセイタ見切った。ヘッ見切った。それではお嬢様。飛べ。吸っていいぞ。
と、それでも来い、来て、すべての邪妖は私が滅ぼす、血をすする、はっ、全体血を吸うんだ、それではお嬢様。我が子は、フッテン、フッテン、さあ落ちろ、ハッテン、ハッテン、ちょっと、いった、なかなかやるね、我が剣だ、どちらにお呼びでございますか。それでは、良い夜は。リュリーティス、聞きたいんだけど。何？今からでも聖女を辞める気ない。聖女はそのすごく危険な仕事だし、なんなら私が君を養っても、とにかく聖女なんて辞めた方が。アーナス様、それ以上は。それは警告。お客様の安全を守るのも支配人の務めです。アーナス様、心配してくれてありがとう。でもあなたが邪妖退治を頑張っているように、私も何か頑張りたいの。だから聖女のお仕事は私に任せてね。どうやら説得は無理そうですね。どうしてくれよ。アーナス様、とりあえず今日は島を散策しましょう。散策？もう約束したじゃない。それに昼のうちに島の地理を把握しておかないと、夜にどこに行けばいいかわからないでしょ。そうだね。それじゃあ今日はいろいろと見て回ろうか。
行きましょう。いやー、ここがルースワール島ですか。なかなか良さそうなところですな。ここがルースワール島か。お宝の匂いがプンプンするぜ。おや、観光客の方ですか。まあそんなところだな。ちょっと行きたいところがあるんだ。ほうほう、それは奇遇ですな。実は私もなんですよ。へえ、それはひょっとして。ここは…ほら、お客様が来たようですよ。待っていましたよ、エージェントアーナス。君は…いつもの黒猫だな。何甘えてるんだか。私は魔剣ヨルドの番を任されております、教皇庁の。この姿は夢の中での仮の姿です。よかった、一瞬知っている子かと思ったよ。エージェントであるあなたや新生児はともかく、夢の中で姿を保つのは私にとっては難しいのです。夢が覚めかかってる。エージェントアーナス、時間があまりないようですから要点だけ説明します。あなたが蛇妖狩りで集めてきた青市の格納場所についてです。格納場所？遠い昔、聖女が常しえの夜を封じ、世界を覚めぬ夢から救い出した時、一つだけ予期せぬことがありました。青い地です。聖女の封印で傷ついた夜の木々は青い地を盛大に吹き出し、それは青い雨となって世界中に降り注ぎました。そして青い雨に触れた者は魂を闇に落とし、蛇妖と呼ばれる化け物になってしまった。
だから私みたいな血に耐性のあるエージェントに邪妖狩りを命じて青い血を回収させるでしょ。何か問題でもあったわけ？その青い血の格納場所です。現在青い血を安全に保管できる方法はたったの3つ。一つは各エージェントに支給されているロジエクロック。これに一時的に青い血を凍結する方法。二つ目は魔剣ヨルド。デスタンと呼ばれるもので青い血を奉納、剣に定着する方法。そして三つ目があなたです、エージェントアーナス。私？あなたはあなたの心の強さだけでヨーマの青い血を封じ込めている。あの青い雨を浴びて人として心を自力で保っているのはもはやあなたくらいですよ。そりゃどうも。ロジークロックも魔剣ヨルドもあなたは青い血を貯めれば貯めるほど闇に近づき、いつ闇に落ちるとも知れません。ですがそれは同時に夜の君に有効な力でもあるのです。血を与えれば与えるほど強くなる。そこで教皇庁はあなたが集めた青い血の使い道はあなたに一任すると決定しました。ロジエクロックに貯めるのよし、ヨルドの剣に使うのよし、あなたの力とするのもよし。さあ決断を。今回はデスダンをやってみようかな。わかりました。では清掃に着替えていただきましょう。なんだ？あ、なんだこの格好は。デスダンを行う際の清掃、聖白の包囲です。血とは体内を巡るもの。そこに大きな力を流し込むには間の障壁は少ない方がいいのです。だからってこの格好はこんなの。大丈夫です。ここは夢の中。ここには私とあなたの他には誰もいません。あなたもいましたね。とにかく早くデスタンを行わないと夢が覚めてしまいます。ロジエクロックが夢との筒の境をつなぎ止められる時間は限られています。急いでください。よかったよ。ヨルドに血を奉納する。
力が満ちてくる。力が溢れてくる。夜の力を手に入れた証です。これであなたはより強くなりました。今まで戦ったことがある邪妖もより簡単に倒すことができることでしょう。そうなんだ。確かに今までにない感覚だ。そろそろ時間のようですね。最後に一つだけあなたの問いに答えましょう。君のその仮の姿のことなんだけど、私の知り合いにとてもよく似てるんだ。君、ユリーティスと関係があるの？これはおそらく私の若い頃の姿でしょうね。私も聖女の血筋ですから、新聖女と似ているかもしれません。でもどちらかというと。ん？あなたのイメージに影響されているのではないかと思います。あなたが新聖女のことをとても気にかけているから。それはそうだよな。時間ですね。あ、そうだ、君のことをなんて呼べばいい？お役目に就くとき子は捨てました。ただ、ヨルドの御子と。わかった。それでは、次のデスダンで。ちゃんと手紙は届けてくれたかしら？そう。でも危険ね。あの子はいささか聖女に思い入れが強すぎるように思えるの。今回の計画は決して失敗するわけにはいかないわ。もし過ちを犯せば世界は。念のため手を打っておいたわ。あの子が裏切った時のために。おはよう。あ、もうアーナスったら脅かせないで。あ、もうそんな時間なの？
だよ。出てって。なんで？着替えるからに決まってるでしょ。ほら早く。女同士じゃん。恥ずかしいの？変なの？おはようございます、アーナス様。ユリーティス様を見かけませんでしたか？まだ部屋にいるよ。彼女、多分聖女のお役目のことで悩んでるんじゃ。さようでございますか。もしかして怒ってる？何のことでございましょう。遅れて申し訳ありません、支配人。あら、おはようございます、アーナス様。どうしたの？いや、支配人が笑いながら怒ってるんだ。怒っておりませんよ。ですって、アーナス様の思い違いよ。支配人、リュリーティスのことで怒ってるって？怒ってはおりませんよ。ただ…やっ！ん？自信作です。なるほど、それはひどい。お分かりいただけたようで。ちょっと待って、最後のは違うんじゃなくて？私の知るリリーティスはここまでドジっ子じゃなかったぞ。料理の腕はともかく。ええ、使用期間中はもっとしっかりとこなしてくれたものです。カップケーキ以外は。とにかく
リュリーティス様の度重なるミスは精神的なものでございましょうか。そうだね、リュリーティス、何か気になることでもあるの？ケーキの話は置いといて。別に何もないですわ。明らかですよ、リュリーティス様は左手を眺めてため息をついていらっしゃる。これが示すものは手荒れかな。指輪でございますよ、アーナス様。そっか、大切なものなんだね。なくしたの？お守りみたいなものなのよ。ローズガーデンに連れて行かれた時、どこかで落としてしまったみたいなの。何がニャオーだ。指輪食べちゃうなんて、あのバカ猫。お前か、待て。頑張って、アーナス様。頼みますよ。いいですか、話すときはお客様の目を見て話します。はい。お客様が我々に声をかけるとき、従業員個人を頼るのではありません。当ホテルのすべてを頼っておられるのです。ですからリュリーティス様、あなたも当ホテルで働く一員として自信ある笑顔を身につけてくださいね。新人研修？アーナス様、そうなの、支配人さんにお願いして従業員としてのお作法を教えてもらってるの。聖女であるリュリーティス様にメイドの仕事をさせるのは忍びないのですが、どうしてもと頼まれまして。いいじゃない、リュリーティス楽しそうだもの。頑張ってね。ではお嬢様、失礼いたします。お嬢様、ホテルの生活には慣れましたか？おかげさまで快適に過ごしてるよ。ベッドはふかふかだし、ホットチョコもすごくおいしい。ありがとうございます。ところでお嬢様、お嬢様の審美眼をお借りしたいのですが。審美眼？この壁がどうかしたの？ここに絵を飾ろうと思いまして、馴染みの美術商に買い付けを頼むつもりなのですが、お嬢様はズバリどのような絵がお好みですか？
風景画も肖像画も抽象画も違うかな。では動物画や植物画はいかがです？それってどれもさ、どこに飾ってもいいものじゃない？このホテルである必要がないっていうか。なるほど、それは素晴らしい着眼点です。お嬢様のご意見がいただけてよかった。早速美術省に連絡します。どちらにお呼びでご。それでは。どちらにおよ。それでは。浄化開始。狩りの時間だ。さあさあ、はっはっ、全体落ちろ。ふっ、全体一緒、はっ、全体貫く。Hit the thing!
一戦はっ全体食事の時間だ。飛べ！ふっ！せい！くらぬ！
全ての邪妖は私が滅ぼす！
落ちろ。この依代でいいの？アクチュアライズ完了。この名前に決めた。これからよろしくね。どちらになお呼びでございますか、アーナスお嬢様。それでは良い夜を。